あ、そうだ、そんなね、あなたにこちらプレゼントをいたしましょう。あ、何でしょうか。こちらね、こちら何でしょう、お受け取りくださいませ。あー、これ上質な肉。 そんなあなたにこれでね、うん、ね、画面の前の皆様こんにちは、ベルグラでございます。そして、え、私がね、日月志郎です。いや、今回ちょっとね、シロさんのところにゲスト参加ということでね、私ね、やってまいりました。こちらがね、噂のね、お腹の出てるベルクラさんです、うん、こちら。すごい、うん。これね、見てください、私のね、このゴールドセイント。すごい。お腹、うん、すごいでしょ。なんかご飯とか乗りそう。定食とか運べそうですね、そこに。そうなってます。そういう仕様になっておりますね。いいですね。あなたの胸にも何かこう乗せられそうですよね。あ、これ私もね、だいぶこれ来てますからね、だいぶ来てるね、これね。最悪の顔だな、よく見るとこれ。いやー、私でもさっきまでね、東京カジノプロジェクトっていうのをやってて、どうでした？もうね、ズタボロにね、すってしまってね。で、ことごとくギャンブルの才能がないなと私ね、痛感しておりますね。で、テンションだだ下がっているんだけどね、私ね、これ。こう見えても私もテンションすごい下がってんだよ。そうですね。確かに。確かになんか悲しい感じでしたからね。さあ、始まる前ね、こんな元気じゃなかった。神に祈ってましたからね。でもね、そう、もう、神様、26に入ってくれっていうさ。感じでやって、もう全部吸って神などこの世にいないってね、もうね、さっきついね、ほんとこれ始まるね、5分ぐらい前まで言ってましたね。もうこの世に神はいないっつって。そうそうそう、もうだからまあ始まってしまったら私もね、こんな感じになってますけどね、実際ね、ものすごいね、へこんでおります。大丈夫か、大丈夫か。もう生きる希望も見つかりませんっていうね。そんなね、この無常な世界で私はね、冒険をね、また繰り広げていきたいなと。やっぱりね、生きる希望がないとこからまた這いずり上がっていくのも人生。いや、本当に、そう思いませんか。そう思いますよ、私もね、そういう気持ちで。これは神からの贈り物でしょうか。東京カジノであれじゃないですか、ちょっと残念だったベルクラさんへのプレゼントが、うん、あー、いいね、何入ってんだろうね、これね、ちょっと見てみましょうね。なんだろう、なんだろう、何かな、何かな、え、おお、何、何、なんかね、そんなでもないね。やっぱりね、神はね、おらんのよ、このように。でも、ナルコティックが手に入ったのはいいね。何かこう、スティームできるね、これね。うん。これ、あれ、あと、木がいっぱいありますけど、これ、うん、何か取っときますか？どうですか、これ。あ、私、ちょっと持ちましょうかね。うん、そう。いや、今回ね、我々ね、ちょっとね、うん、拠点をね、また作りに行きたいな、なんていうね、思っとるんですよ。そうそう。っていうか、シロさんの拠点の近くに洞窟があるっていうのをね、聞いたんだけど。ああ、多分そうなんですよね。この前ね、うん、私ちょっとね、拠点を作りに行ったんですけど、うん、めっちゃくちゃ遠くに作っちゃって、うん、うんうんうん、我が拠点に行けないんですな、これ。だいぶ遠いらしいね。そうなんですよ。ここね、だからちょっと今からね、中間地点ぐらいのところに拠点を作りたいな。うん、あー、そうね。少しずつ攻めていくっていう。そうなんですよ。ということでね、今回は拠点をね、作るためにね、いろいろね、家の方ね、クラフトしてまいりましたよ、はい、こちら。うん。何をでしょうか。なんだっけこれ、あれ、うん、ザッチのファンデーション。はい、ザッチをね、ザッチのファンデーションね、持ってまいりました。ザッチのファンデーション、なんかあれだね、ちょっと CM に使われそうだよね。ザッチのファンデーションがね、女を良くするみたいな。女を良くする。ザッチのファンデーション、ちょっと待ってください、ベルクラさん、私重すぎて動けなくなっちゃった、持ちすぎて。私ね、ちょっと今ね、海岸でね、ツルハシを振ってるところなんでね、忙しいです。ちょっともうさっきベルクラさんがなんか救援物資からもらったやつ全部取ったら重すぎて動けないから全部捨てちゃったわ。はい、あ、石はね、捨てた方がいいですね、うん、やっぱ木もね、重かったみたい、うん、木が重いんですよ。木と石が非常にね、圧迫するんでね。しかも我々建築する資材も持っとるから余計ね、これ重いんですな。そうなんですね、やはり仮拠点を建てるためにちょっとある程度持っていこうということになりましたね。そうなんですよ、うん、さあ、どちら側でしょうかね、あれ、ベルクラさん消えたな。なんか
今ね海からね、そちらの方に向かっております。名前が見える。いやこの水の中からまたなんかこう特殊な鉱石が手に入るっていうのをねネットの情報で見てね、なんかちょっとツルハシを振りに行ったんだけど、ない。神はいない。神はいない。神はいない。かぶったなこれ。やっぱりね、そうくるかな。どうしようかなってね、カジノプロジェクトね、チップね、どうしようかなってね。あのね、こんなね、アークでね、そんな話、相談事してもね、視聴者さんも困るっていう話なんだけどさ。おめえのギャンブル運がね、なさすぎるんだろうみたいな話なんですよね。悲しいですね。勝ちたいね。でもね、悲しい。 あいつにもこの鬱憤をぶつけてやろう。おどうぞどうぞ。仕方ない、肉になってくれ。てあペットにしていこうか。やめた。肉になってくれ。一撃。いやこの先長旅になる分ね、肉が必要になってきますから、ね、でもあいつめっちゃ転がってってるよ。なんだちょっと転がりすぎだよね。あれはね、あどうかさ、あまたこれ変なテクノロジー働いとるな。これ神の力でしょ。ここに神来ますか。こういうところには神が宿る。怖いな。そうだね。あのどうでもいいところに神が宿る。肝心な時に神はいないっていう。悲しいな。そうそうそう。私の仮拠点ずっとあっちなんですよな、これ。この海岸沿いに行った先でしょうか。そうな、海岸沿いにずっと行ってどっかで曲がったんですけど、どこを曲がったのかね、もう記憶がね定かじゃないんですな、こちら。でもまあ海の近くだったら水分は心配いらずですけどね。前のあのシロさんが作ってた拠点はねちょっとひどいもんだったんで、ね、ありましたね、そういうこともね。あ、うん、うんちした。おうんこしたぞ。うんち何回も出てきたな今。ポロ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 っと。なんか合体してすごい生き物になってますけど、これ3匹が合体してちょっとミュータント化しています。3匹も。あ、赤うんちしてる。これ時間が、これ時違います、これ人のペットでしょ。なんだ人のペットでしょ。あれでも人のペットの割には名前は出てませんね。赤いけどなんだろう。まあええかなこれ。あね、ベルガルさんうんちしてますよねえ、まあ、みんなねやっぱね神のせいだろうね。もうね何でも神のせい。もうごめんなさいね、神のせいにしていきましょう。こうなったら私ね、なんだろう、こう負けたからって落ち込んでられないんすよね。うん、楽しくね、冒険していきたいかなという感じね。今回もね、これで楽しく。ギャンブルで負けたぐらいでね、落ち込むようなね、私は男ではな い, ない。あの亀にこのストレスをぶつけてやろう。この日頃受けてるこのストレスをね、こいつに。ないな。舐めよって。舐めよって。ケツ、ケツ、ストレス、ケツ、余裕だぜ。いい攻撃だ。ナイス。あ、いいね、いいね、いいね。あ、取れる、取れる。いやー、ほんとね、肉さえ、肉と水さえあれば生きていけますから。チップなんかなくてもいい。チップなくていいっすよ。もう、ほんと肉。カネもなくていい。ない、もうカネ1になってたから。1カネですよ。やべえ。ここでね、東京カジノプロジェクトの話するのもあれなんだけど、1カネしかない。これもう本当にもう、やばい、何もできない。何もできない。うん、ドラクエで例えても何も、宿にも泊まれないし、薬草も買えないわ。怖いですね。何もできない。ということでね、やっていきたいと思いますよ。うん、これだからね、カジノプロジェクト第2回出る前にこの動画アップしたいね、私はね。そうです、そうね。早速ね。カンタさんとのコラボとシロさんのコラボを同時にこう出していくみたいなね。一日3本ぐらいの動画更新出していって、もうね、一時神のことを忘れたいね。いや、そうですね。神は忘れましょう。この際もうね、すべてを忘れて生きていこう。うん。いや、ね、あれが塔です。タワーです。そういえば私の家、あのタワーの下らへんなんですわ。あ、そうなの。あんなところまで行ったん。いや、なんか前の時に、やっぱ仮拠点作らないとかっこ悪いよなと思って、こう一人でこうトボトボ行ったんですけど、途中で飽きてこうセーブデータこう終了して、なんかそっからまた出ちゃったみたいで。あ、なんかね、カンタさんが一人結構レベルがもう高くなってきてるから、なんだあれ、サメみたいないるぞ。
あの沖に、え、どこどこ沖の、あれはね出してるね、流してくれ、サメハンターとね、私がね、あれ着る、これ色見たいところです、ね、なんなのあれ、私はこう見えてもね、サメをね殺して早10年10年ですよ、結構なこれ生活ですよこれ、うん、これ結構私ね、キャビア取れますか、キャビア取っていくね、やっぱキャビアを取って帰ってきたいね、お、サメのところまで到達、カメも泳いでる、サメサメサメ、私も、いやこれでかいな、おい勝てえぞサメ、うっでっきえ、うっ取れ取れ、サメ肉が欲しいんだ、キャビアキャビア、あのね、息がまずいことない、息まずい、息まずい、息まずい、気づいて、ギリギリまで戦っていくか、ダメダメ、倒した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 、レベル69のメガロドンだったらしいぞ、嘘、ちょっと酸素やばい、酸素やばい、酸素やばい、あの一回こう、あの息をこう、うん、死に一回起きちゃったこれ息を死に、一応なんかあのずっと上向いてたらなんとか回復してきましたよ、酸素、いやスタミナがねいずれ消えちゃうんだよね、それどうしよう、でね、あの浮かべなくなるから一回ね、やっぱ起きに出た方がいいと思いますね、確かに確かに、レベル60代でしたね、見てなかったんだなんてやつに、いやとんでもないのに挑戦したんだな、これ、いやこれ、怖い怖い、信じない者たちのね所業でしょうな、こちら、うん、そうね、無神論者のなんか暴走でしょうね、レベル上がってた、やっぱ力に振り割り振ります、私はどんどん、よかったよかった、力こそすべて、いいですな、え、力こそすべてです、金もチップも信じない、ね、うん、力こそが全てなんですよ。さあ、ちょっとあれ取りに行ってこようか。行けますかね、うん、肉。まあ、さっきは行けたから行けるんじゃないかな。じゃあここら辺に野良キャンパイアあるから、私ちょっとこれ、あの火を起こしてますわ。あ、いいですね。いや、これ、亀を救った形になったね。そう、亀がね、うん、あれ襲われてたのかな、やっぱり。うん、このまま私、竜宮城に連れてってもらえませんか。竜宮城あの、あ、いい。金貨ザクザクの何かをこう、いただけないでしょうか。いいですね、助けた亀に ね、連れられてね、竜宮城に行くって話がありますからね。うん、そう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 。ちょっと待って、溺れる溺れる、溺れる。大丈夫か、大丈夫か。いや、あ、あのね、荷物がいっぱいいっぱいになってね、ちょっと待って。一回息をして息をして、私なあれだからね、これなんかいっぱい石をさ、はい、あの持ってさ海に入るって完璧自殺志願者みたいになって、傷ついてますね、だいぶ心だいぶ傷ついてるね、やっぱ全部吸ったのが効いてるんだろうね、生きてください、皆さんのためにね、ぜひともね生きてほしい、もうルーレット回しながらね、生きてても仕方ないって言ってたからね、ほんと。確かに、急になんか悲しい感じになってましたね。死なないでって。ほんとね。あ、ここじゃあ肉置いていくんで、ありがとうございます。焼いといてもらえたら。はい、焼いときます。はいはい。サメの歯もね、手に入りましたね。あ、上質な肉が手に入ってるんで、それ優先的に。はい、いた方がいいかもしれません、はい、ありがとうございます、よし、軽く肉を取ってきますわ、あ、まだそっか取れてない、結構、ね、取れますな、それ陸地までこれドラッグボディで運ぶ方が効率はいいんでしょうね、うん、もう確かに酸素に割り振ってないからちょっとね、ここで作業が非常に難しい、あ、確かにそれありますね、だいぶね酸素がね続かないんだよな、やっぱりこれ、うんうん、肉16個でした結構でも いけたな、うん、お、すごい肉焼けた、い、息が危ない、あ、いやー、サメと戦うのも一苦労ですね、これね、いや初めてサメ行ったな私、これいや、これいい絵面取れました、ありがとうございます、もう今後私がいてよかったね、俺はね、今後一生の宝にしていきたいと思いますよ、何をいやもうちょっと私もよくわかんなくなってますね、いやちょっとこれで、ね、このドロップして生肉をどんどん入れておきましょう、肉を置いてこれを捨ててだね、そうですね、うん、こんな感じで、すっごいなんかポイポイされてますね、ゴミが、
ゴミがね、やたらポイポイされた。めちゃくちゃゴミ出ますからね。いらないもの。いらないもの。積極的に捨てといた方がいいと思いますね。捨てていきたいと思いますよ。捨てていきたい。拾っていきますよ、ええ、この際ね。そうね、そういうとこ拾っていかないとね。トークが持たないからね、基本。そうですね。うん、あとまあ東京カジノになっちゃうからね、アークなのに。そうそうそう。今の私のね、ちょっとテンションはね、でもね、上げていきますから。そうですよ。あ、そうだ。そんなね、あなたにこちら、プレゼントをいたしましょう。あ、何でしょう。こちらね。こちら。何でしょう。お受け取りくださいませ。ああ、これ上質な肉。そんなあなたに、これでね、うん。ねえ。うまいんですけどね、43分で腐るんで、優先的に食べていきたいと思います。43分でも結構長い。すごい。そうね。ありがてえ。というかね、夜になる前に、もうそろそろ出ようわ。肉ずっとやってても。ずっと焼いててもしょうがないから。ちょっと回収して、肉回収していきましょう。ここ、持てますかね。生肉を、じゃあ、木は持てますか。いっぱいですな、これ。木、ちょっとだったら。あ、